はい、それじゃあ続きの特技いきましょう。グッ、やはり地上戦では我々が不利か。ドラゴン使うなんて卑怯だぞ。空からバンバン撃ってくるお前らが言うな。もはやこれまで。もはやこれまでか。おい、あれはなんだ。あのみなり、我が君の童貞じゃないか。なんか、えらいスピードでこっち向かってきて。これはすぐに身内。えい。結構食らうのね。えい。えい。効かねー。やっぱり物理最強なのね。わあ、何なのだあれは。どうすればいいのだ。だぞ、奴が報告にあった童貞だ。奴は我々をここで食い止める。それだけの戦力をぶつければ奴もただでは済むまい。ダメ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 。だからお報告します。大津東方から麻生軍の童貞が短期で攻めてきました。あ、だから報告するほどことちゃうやん。いえ、それが化け物じみた強さでして、我が軍の強者やドラゴンを物倒せるものすごい速さで進行してきているんです。はぁ、嘘や、うちの被害どれほどのもんな。不詳したことを言うものの、幸い死者は出ていません。わかった、うちが出る。そのバカマンの顔感でやろうやないの。さあ来い、俺とグリーンドラゴンが相手だ。間違えた。火と闇か。しかも強化し、強化水月やってもうたからな。わっ、ほほう。わっ、ほほう。わっ、ほほう。グリーンドラゴンも余裕な、これ。わっほっほー。無属性なのか、これは。
ういしょもうやっちゃおうこれ多分ボスやドンええうそやろあんたが噂のバカもんね一見ただの童貞やけどちょもだそういうわけじゃなさそうやね兄貴でいけるんだ水と氷かならアイスピラーやなだって10回当てりゃ倒せる計算かふぅはいうわっほぅうの壊すストレスわっほいわっほいまあ向こうの方が早いからねよいしょオッケーイ。わっほほい。わっほほい。はい。もうこれでおしまいやろ。わっ、はい。すごい男だ。どないしたさっさとやりやめだとなんで死のうとすんねん敵に情けをかけられて生き恥をさすぐらいならここでレイプされた方がマシやっちゅう話よ命は投げ捨てるものではないはぁさらばだなんなんあいつおいうわなにあんたクラスのお偉いさんかだったらなにあんたに頼みたいことがあるわかりまで来たねこの人さままっすぐ行って軍事庫を突っ切れば後ろですよね行きましょう日が暮れて視界が悪くなれば確かめない私たちは不利よやっぱりあるでも大したもんないなしまった俺もうこっちにはないかうんあの機械兵とは戦ってもええかなちょっと蛇行運転していきましょうな貴様らはいらんおうお店屋さんはない。
一応こっちも行けるんや。あったアイテム、マナドリンク。あんまりレアアイテムは持ってないのね。仕方ありめえな、まったく。パクれへんか？パクれへん、パクれへん。よいしょ。お、嫌いへー。効かねえ、ビーム効かねえ、ビーム効かねえ。ビーム効かねえ。なんか4000ぐらいあんのよね、HP。ここには何もねえのか。機械パーツはね、なんか欲しいのよね。お前らはいらない。はい、もうここまで来たらもうないよね。ちょちょ、あれ似て、うわ、あんなに守りが固められてる、さすがに強行突破無理です。白い正面やもん。あんたがおったら当然やわ。別のルート探しましょう。うん。こっちやね。うん。別のルートを探しましょう。お、力の鍵。何もしない。多分この地下牢なんかあけなあかんのやろうけれども、ちょっとそれより先に、うん、やっぱ地下牢しかないのかルートは。登れないか。
Thank you。 レイリー殺してやるよ。あんたがね。そりゃそうやね。ほっといてや。あら、ここじゃねえの？あら、ルートはここじゃないのか？壊されたしな。うん、別のルートを探しましょう言われてもな。うん、どっから行けばよろしいのでしょうかね。じゃかしゃ。カロではないのか。一旦戻るのかね。よいしょ。ああ。ああ。こっちからか。おうおう、こっちじゃね、こっちじゃね。お、上。先手を取ったら逃げるべし。まあ、こっちかな。ロープウェイ。なんて都合のええもんは。ロープウェイが動くなんて都合のええことはないか。だってロープウェイやってもな。これどうすんだ。もう一遍ちょっと応急で探してみっか。なんか鼻踏んじゃった。えっ、こっちじゃないな。うん、よいしょ。何回か話しかけたら変わるかもしれないし。うん、椅子積み上げて乗るのかもしれん。機械パーツだ。
でもやっぱ地下牢だよな。かかって魔物出る？え？お？城の中じゃねえか、これ。ビルミスト。え？今外に出るのが良そう。お？それで、よいしょ。え、これどっちだ？どっち行っても問題ないのか？え、誰や？キュロットナウス、アスロイの子。俺はグラフスしてるのが一人ぐらいやした。この先の玉座には何ビルさんとも通さねえぞ。魔物まで飼い荒らしているなんて。魔物の乱には知性が高そうね。気をつけて。てんとも、あれは魔物ではありません。リバマーでお会いしたゴリアテさんです。ゴリアテさんですよ。さあ、かかってこい。まとめてこの俺が相手してやる。やだ。まだ探索したい。まとめて相手してやる。性的な意味で。できるかな。こんなくてもいい。箱だよ。玉座に行く前に探索をする。ダメ、入ってられるんかい。入れるんかい。ここは食堂かな。入れるんかい。あー、ポットここにあるよね。パーン。あー、ペット。よいしょ。リポーター便 Z。 ん？うん。なんか入り組んだところにあるね。なんかありそうやな。ん？ 780円。機械兵だ。ぬ。ペッタ。なぜ当たらんのじゃ。
ビームも通さんタフボデー。大量のものが固く通されている。で、機械兵2型を相手にするのはちょっとあれじゃな。フィールドのゲーム。なんかおるけど、うおぉデブルだったの。傲慢のイゴール。水光雷がよく効く。闇は全く効かない。水光雷か。よいしょ。まあまずはこれの前にまずセレッティアルゲートを下げやろう。ほんでメールしとこう。8000。よいしょ。5000。これで今で1万3000削ったで。エルマオンスロート。で、ライトソニックで。で、闇は光るのね。ならこうだ。うん、まあ、本当にやった方が強いんだな。ペッター。リポーター B。 あー、よいしょ。で、まあラウンドライフして、で、どうしようかな。お魚食べましょう。いで、メールストロームの方が強い。何やっぱっつ。うわっ、ほうほうほい。なんか意外といけそうね。もう残り2万か。お魚ライフしておきましょうかね。取った。無慈悲な爪撃。出しましょうかね。で、かかしバーのリキッドで、で、こっちはのセレスティアのゲートで、で、アイテムで、こっちはバーのリキッドでよこしましょう。取った。ウノ、ドス、トレス、クワトル、セイ。今ので1万削ったで。わお、またどこに来てよな。よいしょ。ペッタ。よいしょ。ふい、結構もうすぐ毒になるやん。とりあえずマラコンバージョンで、こっちはこっちで一点万能リキッド。えっ、わお、よいしょ。んで、ペット。
さあ、食べてるんだぞ。ああ、残り7000か。ならば、こうで。これで終わりじゃ。うの、ドス、ドレス、ガトロ。オーケー。傲慢の称号。よし。よし。まあとりあえずとんだ寄り道をしてしまったが、まあいいや。ああいう兵器あるんやったらさ、使おうぜ。うふん。うん。機械兵味方か。いらね。おっと、どっち行こう。まず下行こう。おっと、マナドリンク。えぇ ?1 型か。え。サンギャッパッ。えい。背が冷やすぞ。最高の僕。うん。あ、ちょっと待って。リポタビンが、あ、減ってねえや。万能リキッドがちょっと減ったのか。模擬戦闘プログラム。はあ、はあ、はあ。うん。こんな大変な状況なのに模擬戦プログラム研究に忙しい。のんきだねー。さて、これじゃあまず回復してから行きましょうかね。よっしゃー。オッケー。よっしゃ、よっしゃ、ゴライアス行くぞ。よいしょっと。ほんと?は?ふっ。落ちてんな。ゴリアテさん、探しましたよ。ああ、ゴリアテさん、探しましたよ。このとこに。嘘やろ。ちょっとこれどないすんの。見事に光をしたね、こんな古典的なトラップに。ここまでコケにされるとフリーザ様みたいになるわね。それはともかく、こっから脱出する方法を考え。だだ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 、なんであんなとこに穴が。来てくれて助かったわ、セベロさん。私にご用でしたでしょうか。何も言わずに、こっから出る方法を教えてくれないかしら。断ります。私がその理由ごと聞くと思いましたか。
セブロさんもここから出なくてはならないのでは。ならばここであなた方を倒し、私だけ脱出するまでです。3対1で戦おうっていうの？いえ、それは分かりました。ここから抜け出すまでは同盟を結びましょう。賢明な判断やね。ではひとまずここから出ましょうか。さあ行きましょう。ここから出たら戻る場所に戻れるんですか？そうですね、ここを出て道なりに行けば上に戻れます。小一時間もあれば脱出できそうなセキュリティやね。そんなことはないです。外には機械兵がいますから、脱出者は容赦なく攻撃されますよ。その脱出者にあなたも含まれるの？そうですね、通常の機械兵には敵味方を識別する装置が搭載されているのですが、地下の機械兵はほとんど旧型ですので、外付けの装置で制御しないと見境なく襲ってきます。ご愁傷様。できれば戦わずに逃げてください。機械兵を壊されると損害分だけ私たちの給料から差し引かれ、その敵国の根性まで攻めてきて敵兵の携帯本店で知ったことじゃないわ。ですよね。ご愁傷様です。ちょっと待って、本気でこのところに置いたら水飲む気なん？安心してください、履いてますよ。豆ですね。はい、ということでね、とりあえずまあ今回はここで終わりましょう。それでは皆さん、バレディオス、次回へ続きます。